本日は砂川高校第18回定期演奏会にお越しいただき誠にありがとうございます。昨年に続き今年も新型コロナウイルスの影響が大きい1年でおりましたが、今日定期演奏会を無事開催することができ、関係者の皆様方のご尽力に局員一同感謝申し上げます。今年度は局員7名という少ない人数で活動してきましたが、昨年中止となった校文連音楽発表会では当番校として演奏に加え裏方での仕事も行い、その他さまざまな演奏機会にも恵まれて、自分たちの演奏に一つ一つ向き合いながら充実した活動を行うことができました。そしてここまで活動できたのは何より日々応援してくれた家族、地域の皆様、先生方、本当にたくさんの人に支えられて有意義な日々を過ごすことができました。本当にありがとうございます。また今年は砂川ブラススタイルさんと初めて一緒に演奏させていただくなど、例年の演奏会とはまた違った新しい試みにも挑戦しています。まだまだ未熟ではありますが、今日は最後まで精一杯演奏させていただきますので、どうぞ最後までごゆっくりお楽しみください。
Thank you.
皆様改めましてこんにちは。砂川高校吹奏楽曲顧問の佐藤と申します。まず改めまして、本日は、第18回定期演奏会の方、ご来場いただきまして、誠にありがとうございます。砂川高校吹奏楽曲はですね、今ご覧になっていただいた通りですね、現在生徒7名という、非常に小さな音楽集団でして、まあ、吹奏楽っていうのはですね、人数やっぱり少ないと一曲やっぱ楽譜を演奏するのにもやっぱ大変で、生徒たちはもちろんですね、私も含めて本当に、この定期演奏会が今年開催できるのかなっていう本当に不安で仕方ない、毎日を、過ごしていました。しかしそんな中でですね、本日共演させていただきます、砂川ブラススタイルさんの協力をはじめとしまして、関係各所の皆様方のご協力を得まして、なんとか今日こうやって開催することができました。本当に皆様方には改めまして感謝を申し上げたいと思います。本当にありがとうございます。今日の演奏会なんですけれども、先ほども申し上げました通りですね、砂川ブラススタイルさんと、共演をさせていただくということで、まあ、こういった形で、やるのも初めてですので、こういう構成でねやるのが初めてということで、この一応この私たちの定期演奏会の時間、一部という形になっているんですけれども、この一部でですが、私たちの、定期演奏会ということでお楽しみいただいて、まだまだ未熟な点、いっぱいあるんですけれども、今、このメンバーでできる精一杯を今日はお届けさせていただきたいなと、思っております。短い時間ではありますけれども、どうぞよろしくお願いします。はい、それでは、次の曲に、行きたいと思います。次の曲はですね、3名の、エキストラメンバーを、含めて演奏させていただきます。それでは、ご紹介したいと思います。砂川ブラススタイルの加藤さん、杉田さん、そして、本校吹奏楽曲副顧問の藤森先生の、3名となります。じゃあどうぞお入りください。どうぞ。3名の、メンバーを加えまして、1曲またお聴きいただきたいと思います。次やる曲は、グスターブ・ホルストという作曲家がいるんですけれども、有名なのは木星という曲があるんですけども、その作曲家が吹奏楽のために書いた、吹奏楽のための第一組曲という曲なんですけれども、本来この曲は吹奏楽編成の曲ですので、もっとたくさんの人数でやる曲ではあるんですけれども、今日はですね、これ今何人だろう、10名の今ここ現在いるんですけれども、7名で演奏可能っていう楽譜を見つけまして、でそれを今日はやってみようということで、ご協力をいただいてですね、エキストラの皆さんにご協力いただいて演奏をしていきたいと思います。それでは吹奏楽のための第一組曲です。お聴きください。
とうございました。エキストラのメンバーの皆さんもう一度大きな拍手をお願いします。どうもありがとうございました。はい、それでは、先ほどからずっと申し上げました通りですね、本日は、砂川ブラススタイルさんとのコラボイベントとなっております。でここで、早速ですね、ブラスターの皆さんに、登場してもらって、私たちと、ここで一緒に演奏をしてもらおうと思います。それでは準備よろしいでしょうか。じゃあブラスターさんの皆さんどうぞお入りください。曲はですね、2曲続けて、お聴きいただきたいと思います。いろんな J-POP のメドレーとなっております、J-BEST20 という、曲と、あとルパン三世のテーマ78の、2曲いきたいと思います。それでは行ってみましょうか。行きます。
砂川ブラススタイルの皆様にもう一度大きな拍手お願いします。皆さんこの後、15時から、第2部ありがとうライブにまた、登場します。私たち本校吹奏楽曲も、また引き続き共演、2部でも共演させていただくということで、引き続き、よろしくお願いいたします。本当に今日はありがとうございました。次にお送りします曲は、アニメ映画、竜とそばかすの姫、メインテーマであります U っていう曲ですね。アルファベットの U ですね。あ、こちら U ですねと、NHK 連続テレビ小説スカーレット主題歌スーパーフライの、フレアという曲、2曲お送りしたいと思います。また、ここからはですね、ドラムの方をですね今準備しますが、砂川ブラススタイルの、平山さんが、引き続き叩いていただくということで、平山さんどうぞよろしくお願いします。拍手お願いします。はい、それではユウと、フレアですね、2曲お聴きください。Thank you.
毎年、この定期演奏会、この秋にですね、行われています、今年でも18回になりましたけれども、この演奏会はですね、3年生にとっては、最後のステージ、いわゆる引退ステージであります、今日、この中に3人の3年生がいますので、紹介したいと思います。大丈夫ねはい、紹介したいと思います。それでは、まずはですね、今日はですね、たくさん楽器演奏してるんですけれども、何個4本の演奏、4本あるんですね、演奏してくれています。いろんなサックスとクラリネット、土田優香です。はい、はい、それからですね、こちらも二刀流ですね、チューバとトロンボーン、今日は演奏しています。谷口幸音です。はい、そして、前局長ですね、でありました、私の無茶ぶりとかにも一生懸命真剣に答えて、くれていました、そのベースですね、高橋美琴です。はい、部活動ですので、3年間っていうね期間があるんですけれども、なかなかその3年間ってこう続けていく中ではすごくね、苦労することもいっぱいありますし、ね、楽しいことばかりじゃなくて辛いことの方が多分多かったんじゃないかなと思います。まして今年みたいにこんな7名でね、ごめんなさいすいません、ちょっと演奏をするということで本当に大変だったと。本当にだけどここまで続けてくれてよかったです。ありがとう。すいません、ちょっと予定外に声が詰まってしまいました。はい、はい、こんなメソメソしてる場合じゃないですね。まだもう一曲ありますので、改めていきたいと思います。はい、それじゃあ3年生、今日で引退のステージになりますけれども、まだこの後ね、長いですから ね、ここで終わりじゃないですかね、まだこの先ありますので、また引き続き頑張ってもらいたいと思います。すいません、もう一度大きな拍手お願いします。はい、
それでは、ラストの、曲いきたいと思います。スイングスイングメドレーという曲を、やりたいと思います。ジャズのスイングの曲ですので、適度に手拍子等もしていただけたらと思いますので、最後楽しんで聴いていただけたらと思います。本当に今日はありがとうございました。Thank you.
ちゃんと用意してましたよ。はい。あ、いいよ。あ、そっか。はい、ではアンコールということで、もう1曲だけ、1曲だけですよ。演奏させていただきたいと思います。まあ、その前にですね、今日は、本当にありがとうございます。途中ちょっと喋れなくなってすいませんでした。許してくれましたが、まあこういうふうに小さいバンドで、先ほど紹介した3年生が引退してしまうと、またさらに、少なくなってしまうということなんですけれども、まあ少なくてもですね、人数少ないからつって負けない、バンドになっていけたらいいかなと思います。皆様方に愛される、音楽の集団を目指して、またこれからも活動していきたいと思いますので、どうか皆さん今後も応援していただけたらと思います。応援していただけたらと思います。本当によろしくお願いします。ありがとうございます。はい、それでは、この後ですね、第2部の方でも引き続き砂川ブラススタイルさんとありがとうライブで、共演させていただきますので、どうかこの後もよろしくお願いします。で最後の、1曲になります。東京スカパラダイスオーケストラのパラダイスハズノーボーダーという曲を、やりたいと思います。お聴きください。ありがとうございました。